の方をね、説明していきたいと思いますので、はい、まあ、準備物の方のまずは確認をしていきたいと思いますので、はい、こちらの方どうぞ。はい、ではね、材料の確認ということで、今回瓶ではなくて、はい、うん、材料としてはね、プラスチックのコップ、よく言うプラコップですね。プラコップ、はい、はい、100円ショップとかでも売ってるものになります。あ、普通の、はい、よくありがちなサイズだね。そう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 、はい、でこれが2つ、うん、そしてお家にあると思うんだけどね、アルミホイルです。はい、これらを使って来電瓶という装置を作っていきたいと思います。はい、はい、ではじゃあね、手順の方から見に行きたいと思います。はい、はい、ではじゃあ一番最初はね、このアルミホイルの大きさを確認していきたいと思います。大きさの確認、はい、でどういうことかっていうと、うん、この来電瓶もうね、うん、作ったものあるんで、ちょっとマコピーそっちにあるんで、これか、はい、見せてもらってもいいかな。はい、はい、こんな風にね、プラスチックのコップ2つをアルミホイルで巻いて重ねたものなんですね。うん、あ、そうなんだ。はい、なので大きさを確認するのは、プラスチックのコップ準備してくれたものの大きさによって、うん、まあ、使うアルミホイルの大きさ変わってきます。あ、そうだね、はい、うん、でどれぐらい必要かっていうのをちょっと確認したいと思います。あ、じゃあ大きさを測るってイメージだね。そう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 、はい、でちなみに今回、はい、マッキーたちが作るコップはよく売られている大きさ、そうだね、まあ、一般的な、よく見る大きさだね、はい、これだね。でこれらをね、どれぐらいの大きさかということで、ちょっとじゃあ手順2の方行ってもらうと、はい、アルミホイルはというと、うん、10センチから25センチぐらいの大きさがいいかなと。で10センチっていうのはこのコップの高さぐらい。あ、ここか。そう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 。ここだね。はい。うん、で25センチっていうのは、うん、市販品、よくお家にあるアルミホイルってだいたいね、25センチ幅。これだね。になってますので、そのホイルから10センチだけ出して、うん、アルミホイルを取り出しましょうか。うん、この横の大きさってことか。そうそうそう。はい。はい、じゃあこちらの方ね、2枚必要なので、2枚用意してくれるかな。はい。OK ですね。はい。はい、では続いて手順3に行きます。はい。手順3は今度は、うん、来電瓶の方のね、ちょっとしっぺろんと下みたいに出てるやつ。はい、これを作るためのアルミホイルを準備します、うん、はい、はい、こちらの方はね、まあ、半分ぐらいの 5cm×25cm、 ここ5センチ出せない、そう、半分ぐらいだね、ちょっと小さめでいいです。こんなもんかな。はい、こちらの方を1枚準備してください。はい、よいしょ。今アルミホイル3枚切ったって感じかな。そうですね、はい、はい、大きいもの2つと小さいもの1つになります。はい、はい、ではじゃあここから工作、ね、しっかり開始していきますので、はい、手順4に行きます。今度は大きい方のアルミホイルをプラコップに巻いていこうかと思います。そのアルミホイルをプラコップに巻く、はい、はい、でどんな風に巻くかということで、うん、まあ、普通にくるっと回すんですけど、ポイントとしてはね、しっかりシワがあまりないように貼っていきたいと思うので、ずれないように、もうもうマコピー早いね、セロハンテープで一旦止めちゃおうか。あ、テープで止めるんだ。はい、でね、上の方を止めてくれるといいかな。上の方を、はい、この辺か、止める。そうですね、わかるかな、ここを止めました。はい、はい、ちょっとだけアップします。で、あとはね、上の方を中心にね、うん、ぴったりとくっつくようにぐるぐるっと一周回してくれるかな。内側に折り曲げてね、ぴったりとくっつくようにしちゃって構いません。キュッてしちゃえばいいの？はい、これ全然下に届いてないけど大丈夫？あ、大丈夫大丈夫、 OKOK、 はい、はい、で逆に全部かぶせちゃっても問題ありませんので、はい、どちらでも構いません。はい、はい、ではじゃあ同じようにもう1枚ありますので、もう1個のプラコップも同じようにやってみましょうか。はい、じゃあもう1個ね。はい、じゃあもう1回確認しておく、ね、こんな風に2つ作ります。はい、できました。はい、じゃあ続いては今度はもう1枚のアルミホイルを使ってやりたいと思います。はい、もしかしてハサミは必要ないのかな。そうだね、はい、これをちょっとコップ邪魔かな。はい、はい、でこちらの方のアルミホイルをまず縦に一回折りましょうか。縦に、はい、その方向でいいですよ。この方向、この方向で折ります。
で今作った、はい、ね、ライデンビのベロみたいなね、下みたいなところをなりますので、うん、1個のアルミホイ、アルミカップの方ですね、うん、巻いた方ですね、はいはい、こちらの方にそれを入れちゃいます、うん、あ、そうそうそう、その方向 OKOK、 これで OK で、もう1個まだプラコップあるよね、うん、残ってるのこれを重ねたら完成です。これ入れちゃえばいいの？はい、入れちゃえばいい。おお、入れマウス、入れマウス、入れマウス、おマウス書いてくれてありがとうございます。本当だカップを重ねて、これで完成です。これで OK、 はい、え、これランデンビー、え、ちょっとこうアルミホイル巻くのは気使ったけど簡単、うん、まあまあ実際10分ぐらいできちゃいましたね、はい、でこちらの方を使ってどんな実験ができるのかということで、うん、あとはね、これ簡単に、うん、先ほどのプラスチック製の下敷きを用意してたと思いますんで、これだ、はい、これ静電気、うん、ね、うん、こすって溜めて、ここで静電気についての注意点です。静電気の実験は流れる電気の電圧は1万ボルトぐらいですが、電気の量は少なく、さらに体に電気が流れる時間は1億分の1秒くらいなので安心です。ただ次の点は注意するようにしてください。静電気をためる実験では、蓄えられる電気の量によって流れる電気が強くなります。はじめは少ない量で試して、蓄える量を少しずつ増やすようにして実験をしてください。指先から指先へ電気が流れる際、電気は体を通ります。その回路の途中で心臓を通ることが想定されるため、心臓の弱い方やペースメーカーをつけている方は注意してください。指先を怪我をしていると、傷口から電気が入り、血管内に電気が流れてしまうことも考えられます。注意してください。以上の注意を守って、安全に楽しく実験しましょう。最初のためる装置あったよね、これと同じように、あ、こうやってためて、はい、どうかな、下の方をね近づけるとちょっとパチパチって動くはずなんだけど、はい、じゃあこれどんな風にじゃあ、まあ、実験してできるのかということでちょっとやってみようかと思います、はいはい、じゃあマコピー左手で来電瓶をわしづかみしちゃいましょう。 OKOK、はいはい、で右手の方でさっき電気を送っていた下の部分ですね、そこに触るとどうなるかっていうのをちょっとやってみましょうか。ここね、はい、カウントダウン必要、自分で言います。あ、じゃあ自分のタイミングでどうぞ分かってるんだよ、みんなも分かってるでしょ、静電気だからね、回路ができるってね、さっきマキが説明してくれたからはい、いきます、 3、2、1、 いった、あ、結構いった まあ、静電気を溜めてるんで放出すればみんなもね、ドアノブ触ったりとかそういう時にパチンって痛いってなったことがあると思うんだけど、それが体験できます。え、でもさ、え、それを体験するために作ったやつなの？いやいや、そうじゃないよ。そん、え、違う、うん、じゃあなんか他にやり方は。そう、でもまあこれ痛いのも嫌な人もいるじゃん。うん、嫌、うん、だ嫌だ、うん、だからね、今マコピーが言ってくれたように違う方法もあります、うん、あ、本当に、うん、ちょっとこれも時間ないから、はい、ちょっと動画でねこんなやり方もあるよっていうので、はい、お伝えしようかと思いますので、こちら見てください。はい、ではじゃあこちらですね、さっきやったようにね、布と今回は下敷きをこすることによって、うん、静電気をまず起こします。これは変わんないね、はい、でこれ起こしたらさっきと同じように、うんうん、ね、下の方に、ね、近づけていきます、うん、でそうするとなんかピロピロ動くと思うんでね、うん、これをちょっと見てもらえればと思いますんで、はい、でこんな風に電気がいきますと、で電気通らないように上を今度は押さえます、はいはい、で近づけていくと、おー、はい、光る、そう、
か雷みたいだよね。はい、え、あ、そうなのね。そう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 。でこんな風にね、実験で電気の方を、はい、うん、まあ、見ることができたと思いますね、うん、はい、あれだよね、さっき私が痛かったのは、はい、このカップを持ってこうやって自分で輪を作ってしまったから痛かったんだよね。そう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 。じゃなくてここをアルミホイルを触らないようにこの上の方だけで押さえて、はい、こういう風にすることによってここだけで輪を作ってるから、回路を作ってるからここで光るってこと。正解。なるほど。そう、先に言え、ね、いや、ね、なので痛いよっていう人は、ね、はい、もしあれだったら先ほどのようにね、うん、やってみてもらえればと思います。はい、はい、ではじゃあそろそろ時間になりますので、はい、まあ、今日のまとめということで、はい、まあ、前回も含めてなんですけれど、うん、静電気は物と物をこすると発生するよと、うんうん、ああやったね、この塩ビパイプと毛皮もそうだし。そうですね、うん、そして静電気っていうのは実はプラスとマイナスっていう電気それぞれ2つ種類があって、うん、プラスになりやすいものマイナスになりやすいものあるよ、うん、でこれこの前言ったんだけど磁石みたいな性質があったんだ。なんか同じだと反発して、うん、違うものだと引き付き合う。そう、うん、ね、まるで磁石みたいだよねって言ってました、うんうん、まあ、そういう性質もあるよと、はい、そして静電気は今日メインとしてやりましたけど、うん、貯めることができるよと。はい、 どうしたなんか痛かったからなんか。ちょっと痛かったね。まあ、雷電瓶も作りましたので、はい、まあ、お家の方で作った人なんかはね、うん、これを使っていろいろ実験試してみてください、はい、あの、はい、試すぎると本当に痛いのでそこだけ気をつけてね。そうだね、はいはい、では実際まだまだ実験の方ね、はい、それまで待てないよという人はこちらです。はい、はい、和岡学実験ナビというホームページのサイトもあります。こちらの方には400本以上の、ね、実験の動画であったりとか説明書なんかもありますので、はい、ぜひこちらの方を参考に実験の方してみてください。はい、ぜひ覗いてみてください。さらにこの放送が面白いなって思っていただけたらグッドボタンとあとですねチャンネル登録ぜひお願いいたします。さらにあのコメントとかでこんな実験が見てみたいっていうリクエストなどお待ちしておりますので、うん、ぜひお気軽にどうぞ打ってください。はい、では今日はここまで。みんなバイバーイ。